はい、始まりました企業明細チャンネルです。今回は介護施設のトレーナーパート2年目43歳の方の企業明細書をいただきました。高齢者施設での仕事でご利用者の高齢者向けにグループ体操やリハビリの機能訓練を指導しているそうです。で、仕事に必要な資格やスキルは体や筋肉の知識、運動指導能力で、月の勤務時間や残業時間、実質労働時間48時間月で、残業はなし、収入は7万2000円月となっています。給与明細です。基本給7万6500円で、通勤費1845円、総支給7万8345円で、出勤日数が9日となっています。まあ、あれですね、控除が何も引かれずに、もう支給が全て手取りなんで、いい感じですね。48時間で7万2000円。もう時給1500円。結構いいですね。まあ、介護施設で正社員で働くよりも、もしかしたらいい時給をもらってるんじゃないかなと思いました。今回はこれで終わります。チャンネル登録よろしくお願いします。